こんな綺麗なディフェンダー見たことなかったので、もう見つけた10分後には電話して買いますと言って。はい、ボーイズ&ウィルス TV、 今日も元気に始まりました。今日もですね、なんと2台持ちのオーナーさんに来ていただいております。オーナーさん、お名前は？磯です。磯さん、年齢はおいくつですか？48です。ご家族構成どんな感じですか？嫁1人、子1人です。なるほど。お仕事はどんな感じの？仕事は、自動車会社でコンセプトカーのプロデュース業と、あともう一つは、社内のデジタル戦略担当ですね。コンセプトカー。コンセプトカー。ちなみに詳しくちょっとだけ教えていただいていいですか？よくあるモーターショーって言われる、あとは海外だとオートショーっていうのがあるんですけど、そこに出展するための車を、プロデュースするとか、あと今だと、コンクールとかイベントとかあるんですけど、そこに出展するようなスペシャルな車とか、あとプロトタイプって言われるようなものを開発したりしてます。すごいお仕事なさってます。じゃあ今日こちら2台を簡単に説明していただけますか？2005年式の、ランドローバーのディフェンダー、通称 TD5 って言われる種類の車と、あっちは実は、1984年製なんですけど、日本だと930って言われる世代の、3.2 リッターのカレラ911をベースにしたバックデートって言われるスタイルの、通称アメリカだと、アウトローとも言うんですけど、っていうカスタムをしたナロールックの車です。なるほど。とても興味深いこの2台でございますけど、この2台と今日は磯さんいろいろお話聞いてみたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあまず1台目、ディフェンダーの方ですけど、2005年式、どういったいきさつでご購入？小学校の頃なんですけど、だいぶ遡る。だいぶ遡るんですけど、テレビでキャメルトロフィーっていう、ランドローバーの車両を使ったアドベンチャーラリーっていうんですかね。なるほどね。黄色く塗装された、そういうラリーカーというかアドベンチャーカーを見た時に衝撃的に、そこに憧れてしまって、それがこのディフェンダー。そうですね、ずっと憧れてました。でその後にでもなかなか手に入らない車だったので、ただランドローバーには一度乗りたいなっていう憧れがあったので、一度ディスカバリー4、最終型のランドマークエディションっていう車があって、それにもどうしても乗りたくて、たまたま知り合いがランドローバーの方がいて、売っていただく機会があったので、それにまず乗って、でその次に、車検が来たので、そのランドローバーの方から新型出ますと。今出てる現行ですね。ローンチエディションっていうのに申し込みませんか？なるほど。話が来て、じゃあ申し込みますって言って。そういう写真とか見たんですか？見ました。写真だけで決めました。当選もしたのでいただいたんですけど、じゃあって思った時に発注後にこいつが中古車市場に出てきました。あまりにも状態が良くて、一時期確かね4年間ぐらいこれ正規輸入してた時代があったらしいんですよ。このランドローバーが輸入していたフェンダー D5 ですよね、のが見つかったので、走行キロも確かに4万キロぐらいかな。なるほど。こんな綺麗なディフェンダー見たことなかったので、その日のもう見つけた10分後には電話して、その場で電話で買いますと言って、原車確認なし？確認する前にもう買いますって。自信があったんですか？もうこれしかないだろうみたいな。これしかないだろう。もう10年ぐらいずっとディフェンダー見てたので。10年間。ほとんど国内にある車やっぱ錆びてたり、そうですよね。壊れてたりね。並行輸入でも結構痛みがすごい。なるほど。ですけど、こいつはすごい綺麗だっていうのを聞いたので、その日の夜には反抗してました。素晴らしい。そういう車両でございます。キャメルカップ、小学校の時から始まってノールックで買いました。車的な特徴をちょっと教えていただいていいですか？正式には1990年、もともとのオリジナル40年代からあるんですけど、もう古いですよね。古いんですよ。でこいつは1990年に発表されたディフェンダーっていうのが初めて名前がついた方で、そこから何年か経った後に発売された TD5 っていう形の、なんかねヨーロッパの排ガス規制基準に合わせて開発したエンジンが乗ってる型で、これは2000
5年式の車です、確か BMW が親会社の世代なので、エンジンは BMW が作ったっていうふうに聞いてます。なるほどなるほど。じゃあちょっと BMW らしさもあるっていうっぽいですね。パワフルでトルクもあって、結構速いです。なんか速いイメージはないですけど、意外と速いんですけど飛ばすと怖いので骨組みの車なんで。そう、あと振動もすごいので。なるほど。あんま飛ばさないです。気に入ってるとこどんなところでしょうか。まあ気に入ってるのはこの見た目の武骨さと、やっぱりこの守られてるような安心感を入れる。なるほど。そのオーナーになると、もうどんなことが起きてもどこにでもできるんじゃないかみたいな。そういう意味でですね。そういうのもありますよね。あとはやっぱ足が結構硬いんですね。硬いので実はコーナーリング性能が、まあ速くはないんですけど、タイヤがまあこういうマットテレインタイヤが速くはないんですけど、結構キビキビとしたんで安定したコーナーリングができるんですよ。意外だからまあキャンプ場行った帰りとかまあ峠を走るじゃないですか。全然ねロールしないんですよ。あ、そうなんですか。ロールしないんです。こんななりそうだけど。なりそうなイメージあるじゃないですか。重心が高いので。でも全然しっかりとしたこう接地感が高くて。なるほど、そうなんです。ブレーキも効くし、ノーズの入りも良くて、違和感なく乗れるっていうのがすごい楽しいんです。それは意外ですね。意外で、だから行きも帰りも実は運転してても楽しい車ではあります。じゃあちょっとここはなってとこはありますよね。うるさい。臭い。暑い。でもエアコンついてるんですよね。ついてます。ついてるんですけど、やっぱ車が大きいのと、エアコンが当時のオプションこうついてたちょっと小型のやつなんですよ。なるほど。アルミなので、熱がビンビンに伝わるんです。なるほど。それがやっぱ辛いので、まあちょっとやっぱ真夏の東京は結構きついかなっていうのはあります。なるほど。今日もね、撮影日は暑いでございます。ちょっとじゃあ乗ってみましょう。どんだけ暑いか、臭いか、うるさいか、全部検証してみます。乗り込みまして、今はですね、今日何度ぐらいですかね、これ。27度ですね。27度。でも実際29度ぐらいじゃないですか。非常に暑い状態ですが、やっぱり昔の車ってこう平面じゃないですか、窓が。そうなんですよ。湾曲がないというか、あとピラーが細い。この機械感がいいんですよ。これはイギリスの軍人さんのための車ですかね、もともと。そうですよね。でもなんか農業をやってる人とか、イギリスの郊外の、あとハンター。なるほどね。後ろこれ公式は一応、5人乗りなんですけど、車としては後ろにもこうベンチシートがついてるタイプの、本当は9人いけるのかな。9人いけるんですよ。333。だから234。左右からベンチが出る。イギリスだとそれで登録ができてるんですけど、これは日本仕様なので5人なんですけど、普通キャンプも行ったりするんですよね。キャンプ行きますね。まだキャンプ場に止めると映えるんですよ。まあそりゃそうですよね。もうみんな注目をこう浴びたいがゆえに行ってるみたいな雰囲気になっちゃうんですけど、見てても満足だし、乗っても満足だし、で実際使い勝手もいいし、燃費もいいし。そうですよね。燃費いいんですよ。10人ぐらい走るんで、しかもこれディーゼルなんで、なるほど。お財布にも優しい。なるほどね。エコだし。それで今ね、やっぱ街中で乗ってるとまあそれなりにグラグラはするんですけど、なんかそんなに嫌な感じはしないというか。本当ですか。一応これシート変えてるので。そうなんですね。これ純正シートじゃなくて、レカドの古いタイプの LX っつったかな、っていうのを見つけてきて、それを全部張り替えて、レザーもこのステッチも、そうなんですか。そうなんですよ。これに合うように。そう、これがいいんですよね。後ろにエアコンがついてないので、なるほどね。後ろに子供が乗るんですけど、やっぱ暑いんですよ。で前からしかこうエアコンが出ないので、その風を後ろに送るための扇風機です。結構涼しいんですよ。こういう趣味的な車に乗るにはこういう家族サービスも必要ということでお願いしますね。でもこう夏用にこう実は中身もこれこう断熱材を全部入れてあって。そうなんですか。そのままだと日本では多分乗れないと思います。もうやけどするぐらい熱くなっちゃう。やけどするぐらい熱いで、アルミなので。なるほどね。そう、熱伝導も結構すごいので、上と下もこれ全部断熱材入ってます。正規なんでそういうのを入れたってことですかね。自分で入れました。自分で入れるんですか。自分で入れました。そういう仕事もしてるし、趣味なんで。すごいな。
見えないところで見えないところは全部断熱材したり、あと防水加工しないところ水が入ってくるんですよ。なるほどね。大雨の時に上から下から水が入ってくるんですね。すごいですね。多分ね、そこの辺見てもらうと地面が見えるんですよ。隙間、本当だ隙間空いとるかな。これが元々の基本設計なので。なるほどね。それを全部こうシーリング材をホームセンターで買ってきて塗るんですよ。あとうるさいんですけど、防音素材をこの辺のこの裏に全部貼ってあります。全部やりました。そういうですね。じゃないと家族がきっと嫌がるじゃないですか。断熱、防音、防水。今すごく快適ですけどね。本当ですか。うん。男性は問題ないと思いますね。女性とお子さんってことですね。そうですね。すごい優しくしてあげないと。過剰に。なるほど。ドイツ車とイギリス車、まずこのイギリスの車なんですけど、なんかイギリスに思い入れとかディフェンダーに思い入れとかあったんですか？イギリスに住んでたことがあって。ああ、そうなんですか。1年弱住んでたことがあって、もう街中をこうランドローバーが走ってるっていう絵を、よくこう目の前で見てた、憧れてたっていうのが2006年ですね。ここで見ると雰囲気違って見えますよね。かっこいいんですよ、ロンドンで。何ですかね、ご当地で見るご当地車のかっこよさ。かっこよさで、またそれを男性が乗るよりも、当時はその奥様が貴族階級があって、すごい階級制なんですよ、イギリスって。もう豪邸中の豪邸、お城みたいな家に住んでる人の家の前にランドローバーが1台置いてあるんですよ。レンジスポーツとか置いてあるんですけど、それは奥様が子供を送迎するための車って言ったんですよ。なるほど。で流行ってて、これでも1000万ぐらいなんですけど、そうですよね。当時もいいなと思ってもう眺めてたら、だんだん小さい頃から思ってたランドローバー熱が強くなってきて、いつか乗りたいなっていうのはやっぱずっと思ってましたね、イギリスいる時に。2台ともマニュアルで大変じゃないですか？いや、大変じゃないですよ。大変じゃないですか？やっぱ個性があるんで。そっかそっか。乗ってみます？あ、いいですか？全然ですよ。じゃあ言葉にはまいと。いきまーす。よいしょクラッチが重い、びっくりした。なんすかこれ。うわトラックみたいでしょ。あ、確かに。あ、分かった。今トラックだと思って運転することに思考を変えましたそうするとなんかすごい気持ちが楽になりました。おお、なるほどね。トラックっぽい。トラックです。こんな感じです。そう。もっと重いかなと思ったら結構軽やかに進むんで。そうなんですよね。ステアリングも軽くて、そう、とっても運転しやすい。この左のクラッチの脚力さえあればこれで200キロぐらい乗る、300キロぐらい乗るんですけど、1日。すごいですね。乗ります。まあでも高速ですよね。そうですね、スピードで乗っちゃえばもう全然全く難儀なしに。難儀なしですね。これで富山長野まで行きます。キャンプ場で注目浴びちゃってありますよね、これ。これフルタイム4駆ですか？フルタイム4駆です。これ実はディーゼルターボの BMW のエンジンなんで、めった回さないですけど、めちゃくちゃ上でパワーがあるんですよ。ちょっと今踏んだらグッてきたから、あれ下はないんですけど、もう上はね結構パワーがあるんですよ。あ、そうなんですか。トルクとパワーが結構ちゃんとバランスよくて、車両が重いんで何とも言えないんですけど、2トンぐらいですか？2トンちょいです。2トン超えですよね、このサイズだと。でもやっぱりそうですね、ラダーフレームの車ってこういう感覚になるのかな。なんか多分そうだと思いますよ、全然違いますよね。いやー、これ1台目ディフェンダー運転までさせていただき、結構思ったより運転しやすくて楽しかったです。ありがとうございます。いやー、いいですね。楽しんでいただいてよかったです。はい、ディフェンダー意外とですね面白い軽快な車でした。ありがとうございましたね。よかったです。次はこちらの白いですねドイツの車後編に続きます。お楽しみに。